どうもペロンです。今回は R タイプファイナル2で新たに開発可能になった機体の紹介をしたいと思います。今回ご紹介する機体はナンバー 65TL2A アキレウスですね。アキレウスは近接戦闘を想定している TL シリーズの中でおそらく最も操作が難しい機体となっており、シールドからビームサーベルに持ち替えたことで高い攻撃力と引き換えに被弾率が上昇してしまった玄人向けの機体ですね。少しでも被弾率を下げるためにシールドビットの装備は必須だと思います。また人型変形時のフォルムは誰が見ても人型と認識できるほど精巧な仕上がりになっており、変形時の動きもかなり複雑になっていることがわかりますが、個人的に一番好きなポイントは機体に取り付けられた銃を人型変形時に手で持つ動きをする細かい演出がされている点ですね。プレイ中には一切関係のない要素ですが、無駄とも言える要素をちゃんと作り込んでくれるのがいいですよね。前置きが長くなりましたが、装備の方もご紹介していきますね。ビームグレンはフォースから伸びたマニピュレーターから赤いビームサーベルを出現させ、切りつけるようにして攻撃を行います。1振り目は長さがそのままですが、2振り目になるとビームサーベルの長さが伸びて射程が広がる仕様になっています。さらにビームサーベルの攻撃とは別に斬撃が飛ぶような形でレーザーが発射されるため、遠距離攻撃も可能になっていますね。また動作の前と後にはための時間があり、耐久力のあるバイドに対してはこの場所に重なるように位置を調整してあげるとダメージを与えやすくなります。ただし敵の攻撃を見てから回避行動を取れるような距離ではないため、バイドの動きを見極めないと返り討ちに遭う危険性が高いということは忘れないでくださいね。火力はビームサーベルフォースの中では低い方ですが、アキレウスでの戦闘になれるための練習用としてはちょうどいいと思います。ビーム群青はフォースから斜めにビームサーベルが伸び、その剣先から弱いレーザーが発射されます。シールドフォースのレーザーブレードと似たようなレーザーですが、シールド部分がない代わりに破壊力は桁違いに増加しており、近接戦ではビームサーベルフォースの中で最強の火力を持ったレーザーになっています。アキレウスでは貴重な斜め方向への遠距離攻撃方法も持っている装備なので、私の場合はビーム群青をメインで使用することが多いですね。ビーム黄昏は攻撃のモーション的にはグレによく似ていますが、遠距離攻撃ができない代わりに破壊力が高く、ビームサーベルを振りかぶった時には後ろの方まで攻撃が可能になります。グレンよりも攻撃可能な角度と射程が広く破壊力も高いため、グレンの上位互換のような仕様になっていますね。ただし先端の方にエネルギーが集まっていて、ビームサーベルの形が崩れてぼやけた感じになってしまうので、見た目を重視するならグレンを使った方がビームサーベルを振ってる感じがあって楽しいかもしれないですね。次にフォースを切り離した後の状態についてですが、無能力型のためフォースショットによる弾幕が使用できなくなっています。その代わり当たり判定はかなり大きめになっていますが、イヤソンやアスクレピオスはフォースショットに頼る場面が多かったため、この仕様変更は個人的には結構きついですね。特にステージ 6.0 は本当にきついと思います。ミサイルは爆雷、4-way 追尾ミサイルの2種類から選ぶことができますが、これは弾数の多い 4-way 追尾ミサイルの一択ですね。弾速は遅いですが、その代わり地形にぶつかって消えることも少ないのがいいところだと思います。またフォースを装備しているときは機体の後ろからミサイルが発射されるため、後方の死角になりやすい場所のバイドを処理するのにもってこいの優秀なミサイルですね。波動砲はハイブリッド波動砲システム4が採用されており、ハイブリッド波動砲システム3までに採用されていた拡散型と爆発系の組み合わせから収束型と爆発系の組み合わせに仕様変更されていますね。飛行形態で使用可能な波動砲はスタンダード波動砲が採用されており、破壊力ではアスクレピオスに採用されていた分裂波動砲に劣りますが、これまでの人型変形機で課題となっていた波動砲の貫通性の問題は解消されており、2種類の波動砲を使い分けられるハイブリッド波動砲システムの特性を活かしやすくなりましたね。人型形態で使用可能な波動砲は使い勝手のいい爆発系の波動砲である衝撃波動砲が採用されています。ビームサーベルフォースになったことでレーザーの威力と射程は伸びましたが、その代わりにフォースショットが使えなくなったため、雑魚処理をどうやってこなすかという問題が発生しています。その時の選択肢の一つとして爆発系の波動砲は非常に有効な手段の一つですね。貫通性がないため雑魚にぶつかって爆発してしまう欠点も雑魚処理に使用する目的であれば長所となるため、この衝撃波動砲の使い方がアキレウスでは結構重要になると思います。アキレウスは操作が非常に難しく、玄人向けの機体ではありますが、そんなことは正直どうでもいいんです。強さを求めるなら黙ってレオ2とかを使っておけばいいんですから。アキレウスは近接専用装備の人型変形機というロマンを体現した機体なので、扱いづらさも含めたこの機体のロマンを楽しめる方は、ぜひとも開発して遊んでみてくださいね。では最後までご視聴ありがとうございました。またね。